いい、決まる決まる。これかな。うわ、難しそう。アルミにあるからさ、皮はこうやって。チーズとラクラクラクラで。やつ欲しいわ。火ついた。だいぶぬくいな、これは。ぬくい。Alright。お疲れです。じゃあさくらちゃんが買ってきてくれたスモークの燻製機。ばっかり。うわー、どうなんやろ。でも明太子なんかスモークされてそうやけど。のライトアップ。あ、でもチップがさ、もうあかんなってるんや。チップもっと火つけようかなあ。ちょっとついてるけど。もう少し燻製します。柔らかそう。柔らかいやつ通り越してる。通り越したらなんていうの。なんか豆腐来てる。豆腐。いやー、美味しそう。豆腐来てるね。待ってね。お昼と夜でみたいに思ってたところを一気に食べてるからさ、言うて。ああ、そうやな。そういうことやろ。はい、ご飯食べ終わりました。最近 YouTube で見てる焚き火の動画やけど。うわ、出た。ずっと焚き火だけのやつよ、それ。そう。癒されるんだ。死ぬほど癒される。
それあそうなんだ。いやこのなんかこんぐらいのカメラで置いてずっとこうやって火して俺でもあんまりなんか好きじゃない。ここはね、あんま買おうと思う。なんか風の見てくると思う。それはおっしゃる通りやわ。なんか最近チューハイ飲んでても甘いなと思うもん。いや、わかる。チューハイ甘すぎる。なあ。Stars of the clear blue sky.